皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは女性の心に響く集客用ブログの書き方のポイントということについてお話をしたいと思います。まずですね、集客をしようと思った時に、SNS といわれる無料ツール媒体を使うケースで、皆さんが多分女性の方が一番最初に取り掛かるのが現在だと多分インスタグラムなんでしょうかね。インスタグラムで、あとはまあブログを書くっていう方いらっしゃると思います。私は動画の集客とかも非常におすすめはしてますけれども、一般的には動画はハードルが高いと思われているし、実際にやる方が少ないので本当はチャンスなんですけどね。大抵今だとインスタグラムか普通のブログでやられる方が多いかなというふうに思ってるんですね。でそのブログを書く上では、そのどう書いていいかわからないとか、何を基準に中心に書いていいかわからないっていうお声も、最近取り組み始めた方から、よく伺う話だったので、私の方で今日はですね、集客できるブログの書き方のコツポイントということについてお話をしてみようかなと思っておりますので、お付き合いいただければというふうに思います。まずですね、ブログも大きく分けて2種類あります。厳密に分ければもしかしたらもっとあるのかもしれないですけど、大きく分けて2つで、1つは自分のプライベートとか雑多なこととか日記的に、本当にブログですから、ウェブログということで、ウェブの記録っていう意味から言うと、今日こんなことあったんだよねとか、こんなことを感じましたみたいなことを、ボビログ的に書く。ファンを増やしたい方は、そうですね、例えば私だったら動物で言うと猫が好きなんですけど、猫のことをひたすら綴ってると多分猫好きが寄ってきてファンになるんだろうなっていうのは予測はできるんですけど、そういう自分の趣味思考が分かるような形で書いていくブログがその1ですね。でその2が、お仕事として使う、要は一般的には集客用ブログと言われている領域なんですけど、そのブログによって読んでもらって、共感してもらって、場合によってはサービスをご紹介している時にはそのサービスとか商品を買ってもらうとか、いろんな手法というか、目的とかがビジネスブログの場合にはあるんですけれども、そういう大きく分けて2つあります。で、ブログを書くっていうと、特に初心者の方、教室とか起業して初心者の方っていうのは、書き方がわからないでとりあえずブログ書けっていうので書いておこうかなっていうタイプの人結構多いと思うんですよね。そうするとどういうブログになりがちかっていうと、こちらの最初にご紹介した雑多に基調的なブログになる方が非常に多いですね。でその段において、例えばしばらく経ちますね、半年心折れないでできている方いらっしゃれば、全く読まれてないって思う状態でですよ、心が折れないでできている方はそれはそれで素晴らしいんですけどね。でその段において、大体ご相談にいらっしゃるケースが多いですね。ブログ書いてるんですけれども全然申し込みが入りませんとかっていうね、お問い合わせいただくケースが多いです。そうすると、何をチェックするかっていうと、まず更新頻度ですね。更新頻度、どれぐらい、更新してるのか、1ヶ月に4回ですって言われると、まず頻度が少ないっていう話なんですけど、その前にですね、内容が、読まれたい記事になってるかなってないかっていうことをチェックしますね。読まれたい記事っていうのは、自分がビジネスとして使う場合にターゲットとして来てほしいなと思う読者に届くようなブログになってるかどうかっていうことですね。ここをチェックします。そうすると、例えば私パンの教室だったんで、パンの教室の先生だったとします。でパンの先生で、さっき猫が好きだって言いました。猫のことをひたすら私が綴っていたら、間違いなく、検索をして共感できるようなことがあった時には、猫好きな人がファンにつく予定なんですよね。でも私がパンの先生なのにパンのことを書かなければ、当然パンの見込み
顧客というか将来生徒さんになってくれる人はファンには ならないですよね。なぜならば猫のことを書いてるからです。これは分かりやすく今猫って言いましたけれども、プライベートを書くのが悪いとは全然言いませんけど、家族旅行の話とかですね、今日食べたお昼ご飯の話とか、そういったこうプライベートだけの内容だけだと別にそれはその先生につく理由にならないっていうことなので、そういったタイプのブログを必死に更新している人は集客には結びつかない可能性が高い。ただその日々の出来事を非常に面白おかしく書ける文才がある方だったら、それだけでも人間的に大好きっていうファンがつくのはおかしくはない話ですね。それはあり得る。だけれども通常パンの先生だったらやっぱりパンの生徒さんを呼びたいわけなので、その方たちが読みたい記事を書くっていうことになります。ここは結構重要なポイントで、その人たち自分が来てほしいお客様が読みたい記事を書くということになります。私が書きたい記事を書くのではない、ここは結構大きなポイントですね。そうするとまあハードルがね一気に上がります。だって書きたい記事を書くんじゃなくて読まれたい記事を探して書かないといけないから、これ特に初心者の頃ですね、慣れてないうちとかは非常に苦痛な人は苦痛だと思います。私はもともと文章を書くのはそんなに苦手ではないです。そしてそういうふうに書くんだというビジネスブログ、集客ブログはそういう方向で書くんだと分かった段階で仕事として捉えて書いていますので、読者はどういうものを求めているんだろうとか、何を読んだら面白がってくれるんだろうとか、どんな記事だったら私を信頼してくれるんだろうとかっていう、まあそういう観点から記事探しになるので、よく皆さんね、ブログに時間がかかって困るんですとかっていう話とかも伺うんですけれども、私のケースで言うと特に起業当初ですね、私がどういうパンの先生、まあ、マニアックなんですよ私の場合。そうするとまあ公募の話とか、パン作りは科学だっていう超ユニークなですね技術バタの先生に最初にパンを習ってしまったこと、まあそれはお仕事上なんですけどね、日本にいたっていうコネキを販売する会社の、まあ、社員として習いに行ったのが、まあ、その開発者である大地修造さんっていうところに習いに行ったからそういうことになっちゃってるんですけれども、すごい細かかったんですよ。天秤でイースト測るとかねすごい緻密な科学実験みたいなで、データとかを取ることを非常に推奨していた先生なので、パン作りのそのデータですね、今日の気温とか湿度とか書いて、1回目の発酵が終わった時の生地温度、湿度がどうだったかとか全部ね記憶していくんですよ。そうすると、まあ、そこから見えることで失敗の原因はここだろうとか、成功の原因はっていう、まあ、やっぱ技術者科学者系なんですよねのパン作りだったので、私パン作りってなんかパン教室自宅でやってる先生こんなに多いのに こんなことやって教えんのパン教室とか思ったんですけど、その後普通の教室回り始めてイーストをね小さじでこう切ってですねこうザバッと測ってる先生とかもいらっしゃいましたから、あアバートでもパンって作れるんだっていうのは後で分かったんですけどね。まあ余談なんですけど、まあそういうこともあってすごいマニアックな先生から習ってしまったっていうこともあったので、まあ、私の教室にはもともと公募が好き、マニアックな方を集めるっていうのを決めておりましたので、そこそこやっぱ専門知識を発信していくと私を信じていただけるのかなと思ったので、ブログですね、そうだな、結構内容が濃いもの、本とかネットとか調べながら丸ごと写すんじゃなくて何冊か手元に置いて開きながら、その中の自分が必要として今日トピックで、まあ、例えば水の話とかですね、まあ、アルカリのタイプと、まあ、硬水と軟水とかあるじゃないですか、そういった話がパンにどう影響するのかとかですねそのカルシウムマグネシウムの割合がどうたらとかそういう話であったりとか、まあ、水はですねタンパク質グルテン結びついて、
タンパク質と水が結びついて、まあ、グルテンができていくみたいな、そういうようなねお話とかですね、グルテニンクリアジンの話とかですねまあそういう話を言っていくというか、まあ、書いていくんですけども、調べます。だから4時間とかねかかってた時もありましたよ。3時間とか4時間とか。だから特に起業当初は人に知ってもらわなくちゃいけないっていうのと、そこそこ骨太の記事を書いて面白いなって、それをですよ、だから面白くない人にとっては面白くないんです。面白い人にとって面白ければいいっていう、記事が書ければいいと思っていたので、まあ、それで書いていたんですね。だから3時間とかザラでしたね。なんで2時間かかるんです、3時間かかるんですっていうのは書き慣れていないし、まあ、ある意味それなりのコンテンツを、書こうとすると、それぐらい時間かかります、調べながら書くから。でもやはり感謝されるし、すごくこの先生は信頼できるって思ってもらえる効果は非常にやはり高かったですね。ある時私のところに来た生徒さんが、何か調べ事をすると、例えばイーストの話でもオーブンの話でもパンの道具の話でも、検索の上の方にブログが、大体私のブログがある。場合によってはそのいろんなそのパンのね話とかをまとめているような部分のキーワードでその方が引いてった場合にはですね、私のページが上、ページが上からこう4つ5つ出てくる。それがしょっちゅうだった。それが多分20回ぐらい繰り返したぐらいかな。私の知りたいことはこの先生が多分全部知っているっていうことになって、私の教室に通い始めましたっていう方とかもいらっしゃいますのでね、まあ、ブログを日々更新することっていうのは非常にそういう意味では、長期的な、集客ツールとしては非常に強いものであるということを、まあ、まず理解をしてほしいですね。そうすると、まあ、あまりチャラッと書いたのでは意味がないというか、特に昨今の Google の傾向がコンテンツを重視するっていう傾向になっているので、写真が多いのは悪いとは言いませんけど、写真ちょっと文字、写真写真写真ちょっと文字写真とかっていうのだと、 Google としてはこれはいいコンテンツだねっていうのが現状では把握できない感じです。写真の中にこの写真はどういう写真なのかっていう文字を打って隠してそれを見せるっていうこともあるんですけれども、だとしてもいわゆる長い文章、きちんとしたものが書かれている文章の中から、うん、これはこういった、対象のターゲットの人にとても役に立ちますねっていうと、順位をやっぱり上に上げてくれたりとかしますので、検索で探されるっていうことは上の方にいる方が有利ですのでね。ということは Google さんと、あと読者さんに気に入られるようにブログを書いていくっていうことが、結果としては集客の早道になるっていうことになります。とすると、じゃあどういうふうに書いていったらいいのかっていうと、まあ今の前置きの話からするとですね、まず例えばパンです。私の場合ね、パンだった。パンの教室に来たい人が、探すキーワード、要は何か探し物とか調べたいことがあるときに、大体ブログね検索とか、かけたりするようなケースだと、キーワードがやっぱり重要になってきますね。単純に教室を探したいっていう方の時に、私がセットアップしたキーワードっていうのは、天然工房パン教室横浜、これが私がセッティングしたキーワードなので、まあ、そういうものが随所に入るようにしながらブログを書いていったりとかですね、自分の自己紹介をしたりっていうのはやってました。だけれども、まあ、通常は何か困りごとがあった時に、まあ大体ブログとか検索するケースが多いので、ということはまず一つ目が、先回りして、検索しそうなキーワードを、タイトルにつけておくっていうのが もともと必要になります。パンで、私のパンのブログで結構人気だったのが、パンの製法、知らない方はあれなんですけど、ね、パンの製法で中種法っていう法があるんですよ。中に種って書いて方法の方、中種法ですね、中種法とか、あとオートリーズとか、いろいろこう作り方の製法があるんですね。中種法のレポートを書いた時に結構それ人気記事でしたね。
人気記事かどうかっていうのもね、ちゃんと見てくださいね。データ解析、アクセス解析っていうもので、Google アナリティクスっていうものが無料で使えますから、若干コンピューター、パソコン苦手な方にはセットアップハードル高いかもしれませんけれども、ぜひそんなのも活用すると、どういう動向で見に来られてるのか、どういうキーワードで見られてるのかというと、それが分かると読者が喜ぶ記事を書くっていうことなので、読者が喜ぶ記事の方向性が分かりますから、それで書いていくっていうことができますよね。なんでパンの時にはまあいろいろです。公募の話とか、あと道具の話とかもいろいろ書いてましたけど、そうですね、他であまり書かれてなくて調べたい人がいるような場合の記事とかはやっぱりアクセスが集中したりとか、あと失敗した時の解決方法の記事とかも結構人気でしたね。米粉パンうまく膨らまないその原因はみたいな原因と対処か、原因と対処法はみたいな、そういう記事とかがですね出てきたりとか、あとは比較ものの記事も結構人気でしたね。私パンニーダーの会社勤めてましたので、ニーダーっていうとレディースニーダーっていう昔からあるニーダーと、まあパンニーダーっていうものがあって、それを比較した記事と、こね方はこね上がりの感じと、どういうパン生地ならそのニーダーを使いこなすのに向いているかっていうことですね。ニーダーって言われるのはその比較だし、あとはこういうミキサーって呼ばれるねタイプのパン生地の作り方とか、それ違いますしね。まあ、なんでそういう記事が書けるかっていうと、会社で実験してたからですね。要は同業他社さんの、当然全てが悪いとは言いません、いい点と悪い点それぞれにありますからね。でそれを自分で体感し納得し、お客様に説明するために実験とかを同じ記事でやったりとかっていうのは、会社の時間を使ってですね、仕事しながら横でこうね機械があるんでこねてっていう、そういうのも知っているので記事を書くことができたっていう、前職のスキルを生かすことができた利点はあります。工房屋さんの、作っているところの会社さん、法人営業もしてましたので、部長さんと話して、その工房の特徴とか特色とか、どういう生い立ちがあってその工房を作ったかとかですね、そんな話とかを知っているので、それに合わせてこういうパンを作るよとかっていう話とかを言えたりとかするので、多分普通の検索であまり出てこない変わった話とかも書いていたかもしれません。とにかくですね、検索する方っていうのは、教室に通う可能性がとても高い方なので、その方たちが困ってることないしは悩んでること知りたいことをですね、これを中心に書いていくと集客しやすいブログにはなっていくのは間違いないです。だから例えばですね、私が私のお昼ご飯の、ブログを集客用に書きたいというふうにもしも思ったら、例えば、パンがね入ってることがいいんですけれども、どこかのパン屋さんのカフェで食べたとしますよね。でそのパンを、出てきたパンを内装を見たりとか香りを嗅いだりとかですねそんなことをしながら食べたりとかした感想を書くと、単なるお昼食べましたブログではなくなるので、日常もちょっと垣間見ることができて、ファンの方はお喜びになっているような雰囲気はしていました。でキーワード、どういうキーワードがいいのかっていうあれなんですけどね、若干ハードル高いんですけど、広告をするっていう前提でですね、Google 広告っていうのがあるんですけど、その AdWords、 昔 AdWords って言われてたもの、のそこに、アカウントを取るとですね、キーワードプランナーっていうものがありましてですね、このツールを使ってキーワードをどういうキーワードが月間どれぐらい探されていてとかっていうのを実は調べることができるんですが、それをしてなかったとしても、もうちょっとライトに使うことができるので、その Google の例えば検索窓のところにですね、キーワード、例えば、今ブログの集客のお話してますので、ブログ集客とかって入れると、その下にダダーって出てくるじゃないですか。集客方法、集客おすすめとか、あとはそうだな、ブログ集客セミナー、ブログ集客本文章とか、それが要は誰かが引いたことがあるような、主にこういうキーワードで引いてますよみたいな広報
出してくれるんですね。そうすると、あ、そういう感じなんだっていうのを理解して、何かそういうテーマからね、書いていくっていうこともできます。あとはヤフー知恵袋とかですね、知恵袋に行って、困ってること、パン作り困るとか、なんか書くと困ったことを書いたことがある人がダーッと出てくるので、そちらの内容を自分なりきに回答を持ち、そして答えていくっていう、まあ読者さんからこんな質問がありましたとかでもね、いいんです。その方違う答えを言ってるのかもしれないんですけど、自分としてこういう見解があるよっていうのを伝えていくっていう、そういう書き方もすることもできますし、なんで探されるように書くっていうことは、困ってることの解決策を書くっていうのが、まあ一番分かりやすい書き方になります。そして実際に一番大事なのが、まあとにかくタイトルなんですよね。探されるキーワードが入り込んだタイトル、大体まあ30文字平均ぐらいで書いていくんですけれども、まあ、その中身ですよね。で、中身は文章慣れてる人は多分いきなり書き始めても、最後の結論、要は見出しと結論が答えになってないとダメなんで、ここしっかり決めないとダメですよ。なので私が書く書き方は、ここ最後何を伝えたいかを一番最初に決めます。で、それを興味持って読んでもらうためのきっかけになるためのタイトルは何がいいかっていうのを考えます。そしてこの中身は、このタイトルと答えが出るところをつないでいくように、まあ、アウトラインっていうんですけど、まあ、大体4単元ぐらいですかね。起承転結とは言わないんですけど、まあそれに近いような、起起こしの部分は、まあ昨今の話題みたいな、こんなのがあってこんな風に考えましたみたいな感じでね、章の部分とかは、実際に、まあ、それがどういう風に感じてどう思ってとか、ちょっと深掘りしたような内容ですね。で、点っていうところを、まあ、意外性のある話にしてもいいし、それに対する、まあ、答えみたいなことの本格論みたいなところを書いていって、で最後結論で、ね、結論の終わりのところになりますので、締めとまとめですね。だからずっと書いてきた主張をもう一回最後まとめてゴールみたいな感じに書いていくっていう感じなので、これはですね、慣れが必要ですね。はい、ご本人らしさっていうのはもちろんあった方がいいんですけれども、やっぱ読みやすさっていうのが一つ重要なポイントになるので、その内容を読んだ時に小学6年生でも分かるような言葉の使い方をしているかとかっていう書き方とかもあります。専門職の方が多いので、非常に専門用語を多用して書かれる方とかも多いんですけど、専門の人だけ集めたい場合にはむしろその方がいいんですが、一般的にお客様を集めたいっていう場合にはやっぱり分かりやすいっていう方がいいので、これ訓練になります。分かりやすい文章を書いていくっていうことですね。でポイントとしては一文が短い方がいいです。丸とかと丸で区切るところが40文字以内がいいというふうに言われているので、女性の文章ですね、クライアントさんの文章の添削すると100とか120文字とかになっている、要は点でつないだり点でつないでいったりとか、あと接続詞が間に結構何箇所とかも入ってくると100超えてくるんですよね。そうすると本当に伝えたい内容がよくわからない。一文は短めで、接続詞とかでつなぎながらとかっていうので、こう文章の展開をしていくんですね。あと改行を上手に使う、こういうものを書いてちょっと改行、書いて改行。ただここをちょっと注意しないといけないのが、今スマホでも読まれる方非常に多いので、改行を多用しすぎるとスマホで見た時に空欄が多すぎて逆にこうスクロールが多くなって読みにくいっていうのが、これ一番やっぱ昔とブログの書き方が違う一番大きなあれですかね。パソコンで見られることを前提で開業とか昔入れてたんですけど、スマホで見られることを考えると文章を塊として捉えて開業を入れていかないと読みやすいなっていう点がついたところで開業とか入れると変なところで空間が空いてまた変なところでっていう感じになるので、スマホで読みやすいようにやっぱ文章も書いていってあげるっていうのが一つポイントにはなってくると思います。そして女性の場合にはっていうことは特になんですけど、やはりアイキャッチ画像ですね。例えば、そうだな、
私が今コンテンツブログと呼ばれているものは大体3000文字から5000文字、長い時には7000文字で書いていくんですけれども、そうするとやっぱポイントポイントに箸休めっていうか画像が入ってこないと女性の場合には読んでいかないですね。いくらリズムよく、開業が入っていて、あと強調ポイント赤字にしてとかっていう感じで私ブログを書いてるんですけれども、そうだったとしても読みにくいですね。なので画像がだいたい3000、5000だと10枚から12、3枚必要になってくるイメージがあります。でパンとかの先生とかは、まあ、そこまでの枚数いらないと思いますし、なかなかそれだけの長文書くのしんどいと思いますので、私が昔書いてたのがだいたい1000から2000ぐらいですね。その時に、写真がだいたい5、6枚でしたかね。はい。なんで読みやすいように補足するような、その話の内容を想像させるようなアイキャッチ画像っていうのもポンポンってやはり入れていかないとですね、読まれないっていうことはあります。で、一番最後に重要なのが、そのゴールを決めた時にですね、アクションですね、読んでありがとうっていうふうに思ってもらえるだけっていうならそれで構いません。ただ私の場合には大概その後もうちょっと親密なお付き合いをしたいなっていうふうに考えているので、 LINE のご登録か、メルマガ登録、このあたりを促すようなボタンとかが置いてあったり、要はこの人の記事面白いな、もうちょっとこの人のことを知りたいなっていうふうに思うと、そこにボタンがあれば、まあ大体読み終わりの一番下にですね。あとは例えば集客の本当にもうがっつりセミナーとか、私の場合なんですよ、教室の先生の場合にはレッスンに引っ張るっていう、まあそういう内容をするような時にはですね、そちらの方の内容を、書いた後、今回のレッスン興味がある方はこちらからということでレッスンの申し込み、ないしはページに飛ばすとか、そこの中にレッスンの内容を書いてあげれば申し込みはこちらとか、何かアクションが起こるようなそのものがその下にやっぱりあるといいですよね。もちろんいい人ですねっていう信頼構築でも構わないんですけど、さらにもう一段、親密度を増していくっていうことを考えた時には、アクションを起こすボタンが必要っていうことになります。これ結構ない方も多かったりするなと思いますね。はい。そして、もう一つですね、今私はそのビジネスブログだったら、まあ、そういったタイプのブログ書いたらいいよっていうお話はしましたが、やっぱ人間味が欲しいので、たまにこうプライベート的な、まあ、パンに関わること関わらないことでも構わないんですけど、ことを書いていくと、まあ、もうちょっと人間味が出てくる、記事の割合としては、5分の1ぐらいだから、5記事書いて1個ぐらいっていう感じですね。10記事で2つぐらいとか、10記事で1つでもいいですけれども、そういったのもたまに入れておくと、人柄っていうのが理解してもらいやすいようになるということですね。はい。ということで、まとめますと、まず集客するブログを書きたければ、自分が書きたいことではなく、読まれたい、読者が読みたいことを、中心に書いていく。その際にはキーワードを、軸に、文章を作っていく。そしてゴール、最後自分がそのブログを読んだ後読者の人に何をしてほしいのかっていう、まあ書いていく、まあ、この3点が主に重要なポイントになるかなというふうに思っておりますので、ぜひご参考にしてください。それでは。